じゃあ、あらま鶏というか、こんばんはって。こんばんは。ね、お昼すごいちょこっとだったもんね、来れたの。プーさん、そしたら買いに行くよって。ね、いいね、この棒のやつはちょうど良さそう。でもそんなに持ち歩くことちっちゃいんだ、プーさんの言ってるやつは。母さん、そうそう、1年使えるからって。1年使え、まあね、あったかいとこ。プーさん、プレゼントし、いや、いい、大丈夫、大丈夫。申し訳ないから。全然、全然。本当に大丈夫だよ。自分で買えるよ。タカさん、んだね、病院行ってたからね、ね、呼ばれるって言ってさ、すぐ呼ばれちゃったもんね。せいちゃん、持つやつは使って、てないの1個あるって、みんな持ってるもんなんだね、1個。タカさん、全然ごめんね、全然いい、全然大丈夫だよ。ね、なんか忙しそうなのに来てくれてありがとうって思ってたし。今さ、私の部屋めっちゃちっちゃいからさ、クーラーもさ5、6分でさ、すぐさ換気されて、冷たくなっちゃうんだよね。うん。スイちゃん、テンスに眠ってるって。眠ってんだ。使われてない。プーさん、持ち歩き用センスの代わりって。センスの代わりね、いいよね。まあ、センスも最近おしゃれなのいっぱいあって、それも可愛いけどね。竹竹さん、こんばんは。間に合ったって。うわ、すごい。今日ね、実は11時までとかの予定だったんだけど、長々とやってたから会えたね、よかった。せいちゃん、部屋は何畳なの？多分7畳ないんじゃない？すごいちっちゃいよ。タカさん、あーちゃんは茶系が好き？似合うって。茶系好き？あ、これかな、これ。何色だろう、だからかな。だけだけさん、今日もあーちゃん見れたから、明日の仕事も頑張れみたい。ありがとう、嬉しい。ありがとうね。そう言われると嬉しいです。うわうわうわ、間違った。せいちゃん、でもなんか収納いっぱいある。収納だけはめっちゃ多い。収納がめっちゃあるところにした。でも部屋はそんな広くない。プーさん、色3色くらいあるよって。そうなんだね。持ち歩きいいよね、やっぱり。たけたけさん、飯食ってきまーすって。いってらっしゃい。仕事遅いんだね。せいちゃん、いいなーって。うーん、でもね、引っ越したいのも、光も入んない部屋だからね。夜もなんかさ、電気つけて生活だからさ、もうちょっとさ、光があるさ、日当たりがいい部屋にしようかなって次思ってる。引っ越そうかなーって。ちょっと一瞬待って、待ってね。配信されてるかな。あれ、携帯が固まった。先生、ごめんなさいね、すごい固まってたよ。なんか携帯固まって変だなと思って、ちょっと触ったらもう固まって動かなくなった。ただいまです。ガイさん、熱暴走からね。そうかもしれない。何事って今びっくりしちゃった。
熱暴走とかありえんの、これありえんのかな。そんなね、いつもより暑くなってる感じはしないんだけどね。まあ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 、復活したからよかったーってよかったよかったーってね。ガチさん、ドキドキではよくあること。そうなんだ、よくあるあるなんだ。あるあるだったとは知らなかった。そっかそっか、じゃあしょうがないね。まあよくあるあるでしたっていうことで。プーさん0時になるよってね。0時になっちゃうね、もう。あ、そうだ、明日ね、お昼の3時から配信がちょっとね、遅くなりそう。ガウチさん、みんな保冷剤使ってる。そうなの？保冷剤？普通のさ、あのケーキ買った時にもらう保冷剤でいいの？それとは違う、なんか専用保冷剤みたいなのあんのかな？携帯専用保冷剤みたいな。ガウチさん、そうそうのそうそうはどっちだろう？専用があるか、ケーキ屋さんか、どっちだろう。どっちでもいいのかな。せいちゃん、俺は部屋が10畳くらいでクローゼットがあるだけ。いいな、クローゼット。いいな、10畳だった、そっちだった。で、なんだっけかな、私ね、あ、明日の配信ね、いつも3時から、お昼の3時から配信してるんですけど、明日12時から美容室行ってくるから、12時から美容室。あ、ガチさん、ケーキについてるやつ、あ、普通のやつでいいんだ。じゃあそれをくっつけとけばいいってことだよね、後ろに。そっか、分かりました。そうする、これから。で、なんだっけ、あ、明日ね、美容室が12時からだから、家に帰ってきたりなんだりで、配信がもしかしたら4時とか5時とかになっちゃうかもしれないです、お昼配信が。せいちゃん、可愛くなるのね、また。ありがとう、可愛くなってるといいな。ガチさん、それで冷やしながら配信してるよって。そうなんだ。っていうかさ、私すごい面白い話なんだけどさ、私ね、青山テルマちゃんが大好きで、あの服とかピンクの髪とか好きで、友達にその話したら、え、みたいな、青山テルマ好きなのとかって言われて、その数日後ね、急にね、送られてきたのね、動画が、あの友達とのグループ LINE で、それが、青山テルマちゃんが携帯が熱くなったから動画配信は冷蔵庫からやりますって言って、冷蔵庫の中に携帯を置いて、パカッて青山テルマちゃんこう開けて配信してるやつ送られてきて、あーちゃんが好きな青山テルマちゃん冷蔵庫の中で配信してたよって送られてきて、ちょっと笑っちゃった。斬新じゃない、冷蔵庫の中で配信しようっていう、もう斬新すぎると思って笑っちゃったもん、それ。なんか世の中には面白い人がたくさんいるなと思って。ガチさん、配信は熱くなるからねって。本当に配信は熱くなるっていうのを分かった。でも、ここのさ、ドキドキライブ配信して思った。すーごい明るくなるじゃんって。熱くなるじゃんだった。すーごい熱くなってびっくりしちゃった。そうなんだと思って。せいちゃんのも俺も熱くなる。そう、見てる方も熱くなるよね。私もこっちで配信とか見てるとめっちゃ熱くなるもん。そういうもんなんだと思って。
ねえ、かえつさん、リスナーもねって本当にそう、みんな熱くなってくみたいな感じだよね。よしよし、宣伝を一回しますか。アスカマナミですって、配信毎日やってます。毎日お昼の時間と夜の時間帯で配信してます。なんならもう24時間配信します。違う、嘘、24時間は配信しない。いつでもどこでも配信してます。まだ始めたばかりなんですけど、頑張って続けていけるように頑張るので、よかったら皆さん、フォローの方よろしくお願いします。かやつさん、定期ありがとうございます。で、ツイッター、インスタもやってます。今かうちさんに載せてもらったんですが、ツイッターの ID、インスタの ID、 こっちにも書いてあります。インスタがあーちゃん3027、ツイッター A アンダーバーちゃんアンダーバー3027です。よかったらフォローの方よろしくお願いします。あとはね、もう一つ言うなら、これせいちゃん、うん、携帯も熱いし俺も熱くなるよ。照れてて急にびっくり。私もね、じゃあ配信してるとき可愛いねとかって言われると照れて熱くなってるわでね、今ね、オクトーバーフェストのミスコンに出てます。で、今日比谷大会に出てて、今週土日は日比谷にいます。金土日かな、日比谷にいます。そしてで、実際にね、日比谷では投票やってるので、ビール1杯につき1投票できるので、投票よろしくお願いします。あとはツイッター、インスタで奥フェスのこと書いてあったら、それにいいねしていただけると、それもなんだっけ、選考基準の一つになるので、よかったらいいねの方もよろしくお願いします。あとなんかあったっけ、そんくらいかな。宣伝にも慣れてきましたというタジタジよりかはちょっと話せるようになってきたかなっていうガチさん、あ、そうか、その定期も必要か。でね、ファミリーの申請については、基本的に私からファミリーのこうあれはやらずに申請スイちゃん頑張ったねってありがとうありがとうございます。申請もらったら、私が、あ、この人最近毎回来てくれてるなとか、名前覚えてるとか、そういうのがあれば、申請を許可しますっていう形でファミリー増やしていっています。で、初見さんで申請する方もいるんですけど、名前覚えてないと、そのままスルーして何回か来てくれたタイミングでそれに承認っていうこともあるので、その辺もよろしくお願いしますてな感じかな。てな感じですけど、どうしようかな。配信もやめた方がいいのかな。ずるずるやってもしょうがないのかな。もう3時間配信してんのか。3時間経ったんだって。早いね。母ちゃん、明日のために早く寝るって。もう全然眠くないんだよね。もう全然眠くないの。全然眠くないから全然配信やめたくもないんだよねまだ眠くないよって言ってる。でもあれだね、見てくれる人数って案外お昼と変わんないかもねブーさん